皆さんこんにちは、アフロマスクです。今回は Steam で近日発売予定のこちらのカフェオーナーシミュレーターに挑戦していきたいと思います。はい、ということでこちら2022年12月5日に発売予定のタイトルの通りカフェのオーナーになって経営していくシミュレーターゲームですね。関係者の方にゲームを提供してもらって少しだけ早く先行プレイする形なんですが、確か以前こちらのデモ版かプレイしたかと思うんですけど、あれからいろいろ変わったのかな。残念ながら日本語には対応していないんですが、早速どんなゲームなのかプレイしてみましょう。あー、ここら辺のストーリーは変わってないのかな？なんかありましたよね。ボロボロのカフェをまずは、こう、リノベーションするところからだった気がするな。来ましたね。あ、やっぱ場所は一緒ですね。な、カフェ、ダイナーみたいな感じですよね。ご飯を提供するカフェかな？はいはいはい。これですよね。24時間営業。これが大変なんですよね。電力か。やりましたね、ここら辺も。ちゃちゃちゃっとやっちゃいましょうか。で、お店のあれがなかなか大変だった気がするんだよな。あ、そうそうそう、こんな感じで。あ、タブレットはこれか。ねえ、はい。タスクコンプリート。タブで開いてメール、Cメールありますね。オープンとクローズもできるのか。あ？あ？猫？猫ちゃん？あ、っていうか2階ができてるかも。あ、ちょっとこう、建物変わりましたね。デモ版の時から。2階部分がある。とりあえずは、あ、結構変わったかも。建物前は1階だけでしたよね。あ、結構おしゃれな感じの建物になってる。おー、いいですね。ああ、これで。おお、開いた。あ、自動ドアだ。お。なかなか、良さそうなお店になりそうだな。ああ、ネズミがいますね。日本語対応してないから、うまくできるかがちょっと不安なんですけど。ああ、で、これ取ってくと、これ自動ドア生きてんだな。F で、まあ、これで、掃除もできると。ああ、経験値とかも上がって、今、所持金は7000ドルなんですね。この、買い物カートは何なんだ？タブレットで、確かこう、ゴミか。高っ。49.5ドルかかる。ねえ、ゴミ収集車来るんですよね。音だけでしたっけ？あ、ちゃんと来るんだって。ここら辺は変わってないですね。とりあえず、これでもやっとくか。いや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 、汚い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 。ネズミを、なんか、虫取り網みたいので飛んでいけんですよね。3匹ほどネズミがいますね。ちょっとネズミが、鳴き声が気持ち悪いな。はい。あー、レベル上がりましたね。おう。あ、鍵かかってる。そっから2回上がれんのかな。タスク、これ100、43個分ゴミを全部拾わなきゃいけない。ちょっとゴミの量。あ、待って、猫ちゃんがいる、猫ちゃん。黒猫ちゃん可愛いですね。え？あー、喜んでる。可愛い。マスコットかな、ここの。このお店のマスコットですかね。可愛いですね。餌あげないと。はい。いや、ゴミ捨てだけで結構お金かかっちゃいますね。50ドル。高っ。じゃあ、ゴミ収集来るまでは、熊手で落ち葉をきれいにすると。あ、これもちゃんとタスクに入ってんのか。あと一つ？嘘。ああ、ネズミが嫌だ。ここ嫌だ、ここ嫌だ。そっから上がれるけど、そこにあんのか。あ、上がれる。あー、ただ何も、ないな。あー、それ、それ一個あった。
これ分かりにくい。あ、お金ですね。あ、お金だな。これ違うんだ。あー、空き缶、空き缶か。はあ、なるほど。隠された空き缶がありましたね。あ、中になんかある？あと一個が分かんないんですけど、それゴミ箱ですよね。どっか開けて、あー、ここにあった。細か。よし。タスクコンプリートですね。ネズミを捕まえる剣、はい、と。これか。はいはいはい。あ、ありましたね。これも買っちゃいましょうか。さあ、捕まえましょうか。はい。ああ、逃げてる逃げてる。捕まえられない。早いな。ああ、捕まった。待て。ネズミ。よし、オッケー。タスクコンプリートですね。ネズミ捕まえたと。リペアか。はい。あ、もうガラスは、そう、なんか前も用意されてましたよね。なぜかこう、窓ガラスは用意されてるんで。お金はかかってんのか。ささっと直しましょうか。ルーフ、ウィンドウ、ああ、ファンデーションブロックもだ。あ、これも持ってるわけですね。まあ、ここら辺はちゃちゃちゃっと直せそうだな。あ、レベル上がりましたね。どんどんレベル上げてやれることを増やしたい。いや、オープンまでまだまだ。道のり長いですね。よいしょ。これは？おお、一発、一発。早いですね。ここら辺はテンポよく直していけると。あと3箇所。その2階の窓ガラスかな。ここも、屋根も直すと。これもほっとくとダメになんだろうな。これ直さなくていいの？車の音がする。あ、飛行機だ。なんか補給物資落としそうだな。サバイバルゲームのやりすぎ？なんか飛行機の音を聞くと、あー、なんか、あ？何これ、ああ、あ、ない、何これ、汚れ、あ、汚れちゃったのか。もう給物資は特に落ちてきてないみたいですね。壁か壁紙どっちからいいんですね。前は確かこれにした気がするな。あ、でも結構ロックされてる。うん、花柄模様とかはちょっと暗いから分かりにくい。ああ、どうだろう。ここの壁はこれにしましょうか。壁、ね、これもいいと思うんですよね。あ、なんかこういうお店ありますよね。レンガっぽ。こっちにしようかな。お金がもったいないですね。ちょっとまずはこうレンガ風なやつで統一するか。無難な感じですね。ちょっと暗いな。早く明かりをつけないと。何も見えないんですけど。はい。あ、できた。あー、これか。火災報知器？これを、6つ置くの？スプリンクラーも兼ねてんのかな？ここら辺に置いてってみましょうか。結構置くな。メニューか。あー、はいはいはい。あ、いよいよメニューか。まず、何のメニューを出すかですよね。寿司チーズいいですよね。見た目が結構すごかった記憶があるんですけど、寿司チーズはメインのあれにしたい。7ドルぐらいにして、寿司チーズ、寿司チーズ、寿司フィラデルフィア、あと寿司とピザかな。ピザフォーチーズ、カロリーやばそうですね。ピザカルボナーラ。あとはまあ、スープ系ですかね。マッシュルームスープ、いっぱい。いいですね。当店のラインナップですね。これで、多分このついてるやつは全部、今必要な材料ってことですよね。うん。ああ、フリーザーに。あ、ここが、冷凍室ですよね。ああ、ひどいひどい。
これを全部冷凍室に置いていくと。これ1個ずつでしたっけ。いやちょっとその水たまりとかって全部あれなの雨降った後の掃除がめちゃくちゃ大変ですねあの食材もそこまで持ってきてくれたんだったらここを運び入れてほしいですよね、お金払うからまあこの後は確かレジとか調理場とかを作ってやっていく感じでしたよね。そこら辺まではなんとなく覚えてるけど、やり方とか変わったのかな。ラスト1個、よし。あーチーズですね。結構チーズ在庫必要そうだけどな。はい、レジスターですよね。ここでお会計ですよね。で持ってかなきゃいけないんで、動線がすごい重要なんですよねな、全部考える。そこがやっぱここら辺が調理場になる感じだと思うんですよね。ね、調理場から確かそのまま持ってきてくれるはずなんで、はい、置いて、まあ、ここでお会計注文を受ける形ですね。で、あとは、アザーから、はい、プラグを、1個。あ、ムーブもできるんだ。なるほど。あ、これはありがたいですね。で、パワーは、なるほど。これでコネクトか。おお！あれすごいですよね。キャッシュレジスター、キッチン、テーブル。あ、いろいろもう置いてくのか。まあ、一番安いやつしか今は買えないんで。冷蔵庫とかも買ってけと。はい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 。ここで作ってもらう感じですよね。冷蔵庫のすぐ横ら辺がいいと思うんだけどな。はい。こうして。前かなりひどい置き方だったんで。はい。こうして。で、冷蔵庫ここを置きましょうか。とりあえず。はい。まあ、後で移動もできるんで、これって、全部の分必要ってことかな。あ、また、飛行機の音がするけど。プレイスはキッチンフード。あー、廃棄のやつも必要ってこと？でかいな。でも、オーブン近くいないとダメなのか、これ。ああ、ここの上とかにしましょうか。こんな見てくれ的に邪魔じゃないし。ちょっとネズミがまた出てきたな。最悪なんですけど、ネズミどっから湧いた？テーブルとか置いちゃっていいのかな？テーブル置ける？ああ、いけますね。じゃあ窓際のいい席を、こんな詰めちゃって大丈夫？こんな感じにするか。あと、あ、テーブルこれもあるんだ。結構いろいろありますね。あ、ランプ変えますね。あれ、1個置いとけばいいか。ちょっと節約しよう。他のランプ、あ、ここ、あ、これ明るいですね。眩しい。めちゃくちゃ明るいだ。これここ置いとくか。明る。眩しすぎるんですけど。ちょっと待って。めちゃくちゃ眩しいな。すごいですね。目がやられそう。あー、シンク、これか。結構これ、場所がもういっぱい。洗い場が必要でしたね、そういえば。配置ちょっと間違えたかも。まあいいや。まあ後でゆっくり考えましょう。はい。人がいないから払って。あー、出てきましたね。まあいいや、ちょっとソフィアさんですよね。ああ、嘘、嘘、消えちゃった。あ、これ時間がすぐあれなのか。なんか、あ、でも全体的にいいですね。アントニー雇いましょう。アントニー雇った。アントニーですね、シェフ。はい。タスクコンプリート。
バイオトイレットを外に置き、なぜか、トイレはあれなんですよね。俺が、店の評判ダダ落ちになると思うんですけど、俺がトイレってひどいよ。絶対このお店来たくないけど。店内にトイレは置けないのかな。あれほんとひどいですね。2つしかも高い、結構値段高いんだよな。あれひどいな、お金結構使うし。あ、オープンレストランですね。あー、じゃあとりあえず準備できたんで、まずオープンしてみましょうか。あー、来ましたね。いらっしゃいませ。ニューオーダー、寿司チーズ来ましたね、いきなり。寿司チーズでこれでいいのかな。アントニーさんお願いします。あ、モップとかでやれと。なんか落ちてる落ちてる落ちてる、新しいな。あー、寿司チーズ待ちですね。あー、来た来た来た。ちょっと待って、これ、お掃除する暇ないって。これはこれで人雇った方がいいか。マッシュルームスープ。あー、ダメなのか、これ。ちょっと待って。もう一人雇いましょう。マネージメントで、と、雇った方がいい。あー、チンってなってる。雇った。あー、はいはいはい。マッシュルームスープ、まず、オーダー通しちゃいましょう。マッシュルームチーズ、はい。で、寿司チーズをテイクしなきゃいけない。あー、いいですね。あ、結構美味しそう。チーズ要素全然ない気がするけど。はい、どうぞ。はい、寿司チーズどうですか。これ、シェフっぽいですね、この人。はい、オーダーは？あー、来ましたね。これで、マッシュルームスープ。はい、どうぞ。はい、オーダー。あ、レベルアップ。あー、ちゃんとマッシュルームスープっぽい感じになった。ちょっと。あー、お店閉めないとダメなのか。お店閉めないといろいろできないから。これ、ね、二席じゃちょっと少なすぎるな。あ、でもいいですね。あー、いいですね。なんかそれっぽい。もっと席増やして、お金稼がないと。あー、レーティングも上がっていくわけですね。あー、帰っていった。お金払ってんですよね。あ、なんか爆発した。なんだ、誰だこれ。来た、お客さん。あー、猫ちゃんどうしたの。お金払って、あー、お金置いてくタイプか。安っ。お金安くないですか。チップか、あれは。あれはチップですね。ピザカルボナーラ来ましたね。ピザも。ピザカルボナーラオーダー。んー、あー、嵐ですね。猫ちゃん入っといで。嵐、嵐。あー、雷が落ちてるのか、チュドンは。お客さんすごいですね。嵐の中も来てくれてる。どうぞどうぞ。あー、割れてる割れてる。ちょっと待って、お客さん。お客さん。ひどい。ひどいな。あー、壊れ始めてる。嵐ですからね。あー、なんかある。んできた？作ってくれてんのかな？ピザ、ピザそれで作るの？ゴキブリが湧いてる。ゴキブリはやめて。ゴキブリ湧いちゃった。どうすればいいの？なんかスプレーですね。ちょっとお店閉めましょうか。あー、あー、ピザ美味しそう。ピザカルボナーラ一応上がり。はい。これ無理でしょ。もう一人雇った人、ここをレジに入れないと。寿司フィラデルフィアですね。どうしよう。あー、帰ってっちゃった。ちょっとこれ壊れすぎでしょ。お店開けてる場合じゃないですね、これ。ああ、慌ただしいな、これ。一度、ちょっとお店クローズしましょう。はい、どうぞ。
寿司フィラデルフィアですね。ちょっとこの人あれしたら、ちょっとゴミはやめてください。あー、これも壊れたの？いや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 。あー、雷落ちてきた。あれはいろいろとひどい状態。落ち葉も溜まってくるし。いや、レイジ誰かにやってもらわないと無理ですね。さっき雇った人を、あ、レベル5なんだ。嘘。じゃあ雇った人をクビですね。ごめんなさい。You are fire ですね。クビ。あと一人来ればいいんで。あ、お金来た、お金来た。いや、これお金儲かんない。そこで一応もらってんですよね。だから、ネズミ。ネズミはやめて。入った？いや、これ掃除絶対間に合う。ルンバかなんかないと無理でしょ、これ。また雷落ちてきた。いや、これ修理してるだけでお金が赤字ですね。ああ、人は来てる。はい、オーダー。あ、寿司フィラデルフィア来ましたね。はい。お待たせしました。寿司フィラデルフィアです。あ、トレーニング、基本的なあれは終わった感じかな？はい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 。じゃあ、ちょっとモチベーション上げるためにアントニーに。はい。どうぞ。ボーナスです。嬉しい、アントニー。無表情、アントニー。うまくやっていけるかな、このカフェレストラン。まあいいや、ちょっと続きはまたライブ配信でやっていきましょう。ということで今回は一度この辺りで終わりにしたいと思います。